頭かい。乗鞍動画が始まりました。頭かい。釣り場が4人。頭かい。釣り場が4人になったっけ。あ、釣り場が4人。スキー場が4人。いつの間に釣り場が4人になった。釣り場かけ。釣り場かけ。違う。スキー快晴ですよ皆さん。ほら、まあ、365。ほら、これが目に入らぬか。いや。これまだ見えませんね。これがもうしばらくしますといい景色が出ますから。なよ、みんなどうして送るんけ。あ、いや、世界的に送る。世界的に。だって YouTube は世界的に発信やで。誰が見るかわからんね。最高ですね、この天気。毎年こんな天気やげん。いい景色ですね。見てこうやっていくら撮ったかって、誰も見てくれんで。なんじゃこれ。さあ、もうしばらくと、乗鞍の山頂が見えます。いや、大パノラマが広がります。大のパノラマが。広がらんって。大パノラマが広がります。もうしばらくします。ほら見えてきました。見えてきました。来た。山が見えました。山がちゃん山頂が乗鞍山だけです。快晴の山が、これが乗鞍山です。尖っております。もう木も生えないぐらい3000m の山です。素晴らしい流れでございます。あくびしてました、ね。まあ、笑っちゃった。何言うかと思う。失礼な。もう滑ってる人もいません。素晴らしい。誰一人滑ってる。貸し切りでございます。乗鞍高原スキー場貸し切り。見てください、これ。あのレストランも潰れております。お前こんなもん乗鞍の人見たら怒られたかな。乗鞍、いや、いいとこです。乗鞍はいいとこです。穴場ですよ。穴場ですって言わなかへん。おー、ここ最高の景色と最高の雪質。スキーをするには穴場。皆さん、ぜひ乗鞍高原スキー場にいらしてください。あ、スキー屋が見えました。あ、見えました。はいはいはい。お、かわいいお姉ちゃんが。お姉ちゃんも滑っておりますか？お姉ちゃんでねえねえ、どこにいるよ、お姉ちゃん。もう行くみたい。以上で終わります。